じゃあやってみましょう。さっきは普通にあのスマッシュとか打って、だいたい50、52、56とかそんなで50、最後打ちの時だけ逆にスピード上がってるの。そうです。59ぐらいあったの。59ぐらい。じゃあ次ドライブやな。下回転ドライブ。どうぐらいになるか。はい。当てる、また当てる。ネットかかってすごいな。また当てるか、その前に。46。あ、スピード落ちるのか。うん、じゃあバックドライブ。いや入ってないけどな、ちょっと。46。スピードは46。結構スピード出てないけどな、うん、っていうことは初速だけか、結局はラスト見かけ倒しか。23倍以上小学生。おっ49か。いかんな、いかんな。ちょっと別にホタル出してるとね。あ、そんなもんか。あ、ただあれ、うん、そんなもんちゃう。うん、だからバックの方が早いんかじゃん。じゃあ普通にさ、ポンってあって、あの関係なしに思いっきりスピードだけ出してみる。で、これ、うん、で、思いっきりでもこうやってこう行きたいけどな。ええどこどこ55キロやった俺。どこでまあ浅めで高め、浅めで高め、ね、ちょっと伊達待ってから俺打ってみればいいか。なるほど、いきます。 OK。 おー、今の入っ、おー、高い方がいいのかな、わからん。 OK、 最後いきます。早くなかった、結構早かった。しかし河合くん、俺が打つとこ全部おるな。光と一緒に走ってくれ。うんうんって F1 か。おー、これー出たー。あ、これで80。打点早い方がいいか。打点早くてさらに高い。スンっていこう。だから多分、タターンっていった方がいいか。はい、スピードガンチャレンジお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ということで、見事敗北した梶本さんに1ゲームということで、はい、まあ、せっかくなんでね、3人でね、楽しみながら苦しみながらやってもらえたらなと思うので、僕が実業団で打った時にやった卓球練習で、まあ結構ずっと打ち続けるやつは結構しんどかったんで、罰ゲームっていうことでちょっとしんどくなりながら、まあいい汗をかいてもらえたらと思います。ただ僕たちは一切手掛けもしないので、まあ約7分ぐらい、7分半ぐらいかな、打ちっぱなしてたんですけど、でまあ楽しくね見てもらえたらと思います。はい、思います。じゃあやっていきましょう。お願いします。お願いします。確かにこう落ち着いてもらって、落ち着いてで回り込んで打って、こっちブロックして半面ぐらいを結構7割8割の力で頑張っていくっていうので、またミスしたらまた次から始まってっていう繰り返しをノンストップで7分間いきましょう。おっ、1回で練習、1回やる、はい、はい、オッケー。
せえわ。はよはよ、泣けんの。はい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 、ママさん、ミスミスはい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 な。
これはきつい。あ、これを俺らの時はそのフォア半面でやってる時もあったら回り込んでそのこっち打ってから回り込んだやつを片方はこっち右止めてからそっからホールでフォアでいやでまた終わったらまた前帰ってきてる。だってあんなあいつずっとこうやって横向いてるだけあそこで7割でゴール打ってないから。プロがプロはすごい。と前後もある。でも結構なんかもう8割7割8割引き合いみたいなやってたよ。よかった負けなくて。やばい。7分8点。でもこれ中国人は15分とかやってるらしい。やばい。あ、やっぱもうでっかくねって。すごいね。マジで立てないっす。やばい。ほんまきつい。あ、汗の量やばい。なんか言ったよ。まあ7分半。え、僕15分、20分ぐらいやってましたよって言ってたけどさ。俺たちがこれしんどいしてるからさ。チワがチワにする。これほんまにしんどいから。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。あれえ、あ、え、なんか途中で踊ってただけだね。パッと踊ってただけだね。え、こうやってあー、よかった。ほんまに何かまたな、次またうちのスタッフでな、まだもし勝負事があるときはまあこれを基本的には罰ゲームとしてやるってなったらもう絶対嫌やろ。絶対嫌やろ。何かあるときはこっちはやってる、いやこうやって遊んでる側じゃないけどこうやってそうさおちょくってる側やからさ、やってる側からしたら俺絶対しんどいよこれ。地獄やった本当に。でもあれ7分半や。中国の選手ワールドカップやったらやっぱちゃうっすね。ちゃうわ。でも逆にこれができるようになったらさ、うん、かけなくて、ああ、しっかりせんかかる。卓球も強くなって。そう、なんかもうオールフォアまた到来みたいな。ああ、バックいらへんみたいな。なるほど、なるほど。乗るんじゃん。確かに。で、フォア53です。あーだってさ、もう噛みついてますか。だってさ、そんなできるようになったらさ、もうなんか、俺より高所得得得るんじゃん。ああ、ちょっと梶本さん、ドアフやばいっす。じゃあ、それ目指したらいいっすかね。もう一個やるっていうこと。今回罰ゲームね、藤岡城も、まあ、受けたんですけど、まあ今後もね、こういう風な企画ものをどんどんやっていきたいと思いますので、また楽しく見ていただけたらと思います。はい、じゃあ梶本さん、お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。お疲れです。